谷の里を築いた人々。九谷焼の里である寺井地区には、江戸後期に九谷焼の製作と研究に情熱を傾けた西田伊三郎、後の道海と九谷正座という二人がいました。1796年、佐野村の農家に生まれた道海は陶芸の道へ進もうと心に決め、備前の国、現在の岡山県からやってきた本田定吉という優れた陶工に弟子入り、その後三田雄次郎などから学び、日本各地を歴訪して修行を重ね、天保元年に帰郷。数多くの弟子を指導育成、佐野における九谷焼絵付けの草分けとなりました。その後も二度焼きの方法を考案して、上絵付けを発展させ、良質の陶土も発見したのであります。一方、九谷正座は1816年、寺井の貧しい農家に生まれました。11歳で若杉釜に奉公に出された正座は、三田雄次郎から赤絵の細描きを学んだほか、白磁と呼ばれる磁器の製法、上絵付けの工程なども教わりました。研究熱心で努力家だった正座はめきめきと腕を上げ、小野釜という民芸の釜に刀匠として迎えられることに。色彩は日に日に美しさを増し、正座風といわれる画風が確立されるのでありました。明治期、繊細で豪華絢爛な画風は外国人に好まれ、ジャパン九谷の名声とともに活況を見せ、九谷焼の知名度は世界へと広がったのです。九谷焼の里の礎を築いた道海と正座、今日に続く偉大な二人だったのであります。道海じゃ。わしは日本各地で修行し、故郷に帰ってからは二度焼きの方法を発明したんじゃ。これによって金色が一段と美しい光沢を表すようになっての、百郎手という刀人や竹林の七賢人を描いたものなどの画風も開発したんじゃ。多くの弟子も育てたぞ。道海は道を開くと書くんじゃが、まあ九谷焼の道を切り開いたのかもしれんの。陶器の陶に祖先の祖と書く陶祖として神社に祀られておる。お、そうそう、九谷正座も忘れてはならんぞ。正座風と呼ばれる作風は一世風靡し、世界を驚かせたんじゃ。正座です。確かに正座風と呼ばれる作品は外国人に大変喜ばれました。黒谷、赤江や金蘭手、吉田屋風を織り交ぜたところ、繊細で豪華な作品が完成しました。西洋の人たちは彩りが豊かで鮮やかな作品が好きだったんでしょうな。ジャパンクタニと言われたそうですが、なんとも嬉しい限りです。自分で言うのもなんですが、クタニ焼きの輝きは道海さんと私の情熱の賜物と思っております。この輝きがいつまでも続きますよ。寺井に九谷焼き焼き物を持ち込んだのは、江戸時代の中頃に佐野に生まれた桶屋伊三郎と呼ばれる、まあ、西田伊三郎とも言うんですが、いう人物でありまして、寺井では陶器の祖先、陶祖道海というふうに言うんですが、この桶屋伊三郎さんは後に道海という称号を与えて、そして佐野神社の境内に西田伊三郎道海の祖霊社を建てて、寺井の九谷焼きの祖として仰いだということなんです。焼き物をもたらしただけではなくて、多くの弟子たちをまあ育てたと言われておるわけです。時はたかも明治の初年からですね、日本は外国との貿易にですね、力を入れ出してくるわけですが、日本の明治期の輸出品はお茶とかですね、
絹ですね、生糸とかね、なんですけども、そういう目地生のですね、この新しい日本の輸出品として非常に華やかなですね、彩色を施した正座風の衣装を持ったですね、図柄の九谷焼が茶碗九谷とも言われてですね、非常に外国の人たちももてはやされ、大量にですね、この寺井周辺で生産がされるようになって、そして国内はもとより海外にまで販路を広げていったと。まあ正座の工房には多い時にですね、職人が200人にも達していたと言われておるわけでして、九谷焼というものを内外に広めた、産業としての九谷の基礎を築いたというのが、この九谷正座と呼ばれる人であったということが言えるわけですね。まあそういうこともありまして、地元では九谷正座を検証するということが行われているわけでありまして、明治16年に九谷正座は68歳で亡くなるんですが、その門弟らがですね、正座を忍んでですね、九谷神社を祀って記念碑を建てるということが行われているわけです。九谷焼の美に生涯を捧げた二人、彩田同会は能美市の東祖神社に、九谷正座は九谷神社に祀られています。九谷焼にかけた情熱は現代に受け継がれ、産業と豊かな文化を育む源となっています。また室生犀星は小説九谷正座の中で彼をモデルに物語を描いています。機会があればこちらもご覧ください。